最後にお送りするのは7月10日月曜日、文京区向ヶ丘にある高原寺で行われた駒込大観音四万六千日ほおずき千成市の話題です。四万六千日という観音様の縁日の日です。四万六千日分の今一生分以上のご利益がたった1回のお参りでできるという日になっております。だいたい今回入っていただいている方は120人ほどいます。ここの食堂だけで今働いている人で60人ほどいます。その他に綿飴やそれから奥物売りやそういうことを皆さんに全部やっていただいて、電気も全部自分たちでつけて電線も張ってやっております。島田さんのお話にもあったように、すべてが手作りだというこの縁日、並んでいるほおずきのお札や風鈴もお手伝いの皆さんが一つ一つつけたもの。境内所狭しと並んでいる出店も出店者の方々の心がこもったものとなっています。石巻北上町の大内産業です。この牛タンつくねは石巻が震災になった時に、あの業者さんがかまぼこの業者さんなんですけども、魚がなくて初めて作り出したのがこの牛タンつくねなんです。ぜひ宮城まで流してください流してください、お越しください。自分たちで作り上げるお祭りだからこそみんなで盛り上がれるんですね。皆さん今回参加してみていかがですか？はい、地域の人たちが一つになって作ってるお祭りなので、本当に参加してても楽しいというか、今年は、気持ちいいです今年のお祭りはどうですか？楽しいです。いろんなものがあって。このお祭りは好きですか？好き。お祭り楽しいですか？楽しい。なんか参加型イベントですね、これ。もうどの人も楽しんでるって感じで、とっても初めてだったからちょっと戸惑って様子が分からなかったんですけど、これだったらね、1年に1回2日間ぐらいはね、だから来年も参加させていただこうかなと思ってます。以上、駒込大観音四万六千日ほおずき千成市の話題でした。